今回の動画は英断チャイムを録音したので流したいと思います。では鳴らしたいと思います。ていうかレイム、最近うつ主動画手抜きになってないか？まあ確かにね。うつ主最近再生数少ないからやる気なくしたみたい。でもちょっとひどいよね。ご視聴ありがとうございました。高評価とチャンネル登録お願いします。ではまた次回の動画で。